本日もわらびの素敵なお店を紹介しようぞ。南小鳥です。本日のお店はこちら、じゃじゃん、ファックショップ須田さんです。それでは入っていきます。こんにちは。こんにちは、いらっしゃいませ。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではまずは自己紹介をお願いします。はい、有限会社須田商店の、代表しております須田です。はい、店長の秋子です。はい、よろしくお願いします。こちらのお店、どういったお店なんでしょうか。はい、こちらはですね、わらび私で、3代目になるんですけど、主に食品包装資材や、はい、包装用品を取り扱っている、お店です。なんだかたくさんいろんなものがある予感がします。はい、変わったものをたくさん探していきたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、たくさんパックパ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 クって、全部両隣全部パックです。こんなにたくさんのパックがあるんですね。そしてこちら、よくお弁当とかあるやつですよね。なんだろう、たくさんある。須田さん、はい、ちょっといいですか。はい、いらっしゃいませ。こちらたくさんパックがあるんですが、はい、これはどういった方が買いに来るんですか。これはお弁当屋さんだったり、はい、普通のお蕎麦屋さんとかがお土産用にこういうパックを買ったりだとか、はい、あとこういうあのお醤油を入れる瓶とか、ソースを入れる瓶とか、はい、そういうものを置いてありますね。大きさも結構いろいろ、もう品揃え豊富なんですね。そうですね、これでもまだうちとしては足りないぐらいなんですけど。そうなんですか。一応これだけ取り揃えております。もうここ歩いてきた時、両隣全部パックって書いてあったんですよ。はい、たくさんパックあるんですね。そうですね、私もあだ名でパックと見ながら、はい、パックさん、はい、呼ばれてはいるんですけど。じゃあ今日からもパックさんって呼ばせていただきます。はい、パックでよろしくお願いします。はい、あ、これ知ってます。おにぎりとかちまきとか包むやつですよね。はい、こちら天然の竹皮でして、はい、これの竹皮から、うちが始まったんですけど、うちの先々代のじいさんの代の時に、はい、この竹皮を集めて、お肉屋さんなんかにおろすところから始まったんですよね。これはじゃあもう須田パックの始まりなんですね。須田パック、うちのお客さんだとお肉屋さんが多いんですけど、はい、お肉を乗っけて、はい、こういう風に包むんですけど、はい、お肉屋さんの他にお寿司屋さんだったりとか、はい、和菓子屋さんなんかでも使うことはありますね。確かに高級お肉とかこういったものに包まれてる気がします。はい、すごいたくさんパックがあるんですけど、はい、こちら一体何種類ぐらいあるんですか。はい、こちらの種類だけで、はい、同じ材質のもの、同じ材質で、はい、大きさが違うものだけで100種類以上、取り揃えております。そんなにたくさんあるんですね。はい、こんなにいっぱい、何に使うんですかね一体。はい、例えばですね、はい、こちらの袋なんかは、DM なんかで使う、A4 を、まあ、三つ折りにして、はい、この袋に入れて、これテープがついてるんですけど、はい、こういう風にして、そのまんま、ポストに入れて送ることができる。入ってます。はい、ポストに。なるほど。あとは大きいものなんかは、はい、洋服を入れて、はい、T シャツなんか、を入れて、お洋服屋さんとかで、確かに。で最近はメルカリとかヤフオクとかで、はい、この袋に入れて綺麗にラッピングをして送るお客さんが増えてますね。うんうんうん、なるほど、確かに個人でもそうやって発送したりしますもんね。そうですね、個人のお客さんが、最近増えてますね。すごい、なんかこんな細くてちっちゃいのもあれ、ね、かわいいです。そして振り返ると、はい、なんとこっちもパックですね。はい、そうですね、みんな、こちらもそうなんですけど、みんなビニール袋、はい、ポリ袋で、うんうん、種類がみんな材質が違ったりとかするんですけど、こちらはまあ普通のポリ袋、はい、0.03 の厚みなんですけど、このポリ袋でも、ちょっと厚い袋だとか、はい、こちらの倍の厚みのある袋。厚みが違うのか。そうなんですよ、お客さんによってしっかりしたものを入れる場合は厚い袋、はい、普通のものを入れる場合はこの手の袋で
大丈夫なものもあります。すごいですね。こちらなんかははい、よくスーパーでレジ脇にロール状になって巻いてある袋ってありますよね。いっぱいよく見ます。ベッツおります、はい、そうですね、はい、それと同じ材質の袋を、はい、こういう風な状態にして、はい、売っております。へえ、ここに来ればスーパーのやつが買えるんですね。はい、初めて見ました。でちなみにですね、はい、そのスーパーで売ってるものそのものも、ございます。本当だ、重い。これあるやつ巻いてビッて立ってバッてやってお肉とか入れて。そうですね。へえ、嬉しい。なんか、はい、そちらの袋どこかで見たことありませんか？見たことあります、はい、ワランチュの袋、はい、これ鳥湯さんだとか新川屋さんとか、はい、アンジ屋さんで、使っていただいてるんですけど、うちの方で、印刷をして作っております、はい、こちらはパクさんのお店で作ってたんですか？そうなんです、いただいております。ワランチュビニール袋お土産にもいいですよね。そうですね、一般の人でもわらびの人は、あ、これいいねって言って、はい、よく買ってくれますね。そう、なんかちょっとなんか誰かにあげるときとか。あ、そうですね、いいですね、はい、ランチ、おお、すごい。もうここに来れば自分のお店屋さんもできますね。そうですね。こちらはなんかこちらにも変わったものがいっぱいあるんですね。そうですね、こちらは食品関係の小物、はい、そうです ね、この串とかお箸とかもたくさん種類がありますね、はい、お箸だけでも。そうですね、お箸だけでもいろんな種類がありますね、はい、はい、おー、そしてこっちはバンド。そうです、輪ゴムです。あー、輪ゴム。そうですね、輪ゴムもサイズがあって、はい、はい、この16って書いてるのが普通のサイズです、はい、なるほど、はい、お、福引券セールお店屋さんでよく見るやつ。すごい、こういうの結構テンション上がります。上がりますか。かわいい。あ、これお肉屋さんとかでよく見るやつ。これは耐油袋で、はい、中がコーティングされてて、はい、油が染み出てこない袋です、ね。おー、はい、よくコロッケとかなんかメンチとかくれば。あれなんだかわかりますか？竹串って書いてあります。そうそう、竹串がこのサイズがあって、はい、これは3ミリの太さ、これ 2.5 ミリの太さ、長さもいろいろあります。18センチ、はい、15センチ、それぞれお店によって使ってるサイズが違うんですよね。リボンもたくさんありますね。リボン、そうですね、みんな一貫からの巻き売りになってます。はい、お店屋さんがラッピングするのとか。そうですね、でも買いに来るお客さんは、うん、リボンで、はい、編んでアクセサリーを作ったりとか、そういうお客さんも多くて、あとは幼稚園の先生とか。お花紙って書いてある。はい、花紙です。カラフルな、いろんな色が。そうなんです、いろんな色があって、私も見てるだけで楽しくなっちゃうんですけど、はい、黄色、青、緑、ピンクとかも。そうですね、これも幼稚園の先生とか、はいはい、そうですね、お母さんたちが買いに来ることが多いですね。作りましたもんね、花、うん、これは何ですか？これは包装紙です。あ、すごい、布みたいになっていっぱいありますね。そうですね、これは100枚入りですね、はい、こういうポップなのからちょっとなんか和っぽい感じの布も。一番人気の包装紙どれだと思いますか？私はこれだと思います、はい、あ、正解。正解です。当たった。ロマネスクっていう柄なんですけど、それが一番人気です。一番なんか上品な感じ、はい、そうですね、これが一番人気の包装紙です。これなんだかわかりますか？なんだ、なんだ、なんかふわふわしてそう。そう、ふわふわしてます。あ、なんかお花とか花束とかの中に。そうです、そうです、フラワーラップっていうんですけど、はい、お花屋さんとか今ディスプレイとかにも使われたりしてます。今日はお店屋さんで見るものがたくさんあってとても楽しかったです、はい、では最後に一言お願いします。はい、当店では、商店さんや、一般の方、何でも、探しに来る感覚で、お店の中を見て回るだけでも結構ですので、ご来店お待ちしております。はい、本当見てるだけでも楽しかったです。地域に根付いたお店なんですね、はい、ではありがとうございます。どうもありがとうございます。本日のお店はパックショップ須田さんでした。たくさんいろんな小物があってとても楽しかったです。みんなも行ってみてね。
それでは次はどんなお店が待っているのかな